ビッシュ、昔のレスバを大晦日 WBC 特番で晒されてしまう。悲しそう。これほんまくさ。流し見してたけど、イチローさんの意見なんてとか言ってなかった？ナオダルの反応、イチローさんの意見に過ぎない、気にしない。僕が言いたいのは現実。過去の自分に刺される男。イチローにも見られてしまうんやな。顔で草。デジタルタトゥー草。ここ掘るのは草生えた。栄養上しとる。これちょうど見てて草生えた。WBC 戦士ダルビッシュに悲しき過去。何年もすられるやろこれ草。これのせいで来シーズンめちゃくちゃ成績落ちそう。WBC で日本が勝つたびに貼られそうな画像なこれ。人は成長するんや。若気のイタリア人間として一皮むけたダルビッシュを悲しませないでくれ。ベストじゃなくてもそこそこのメンバー出てたイメージある。それよりイチローがアメリカ人は表現こそしないけど日本人のこと下に見てんねんって言った時めっちゃニコニコで草やった。153くらいかな。プロだからわらわかるから。わら一緒にあんなに苦しい思いをして世界一になってダルもあんなに喜んでたのに僕は悲しかった。ダル、どう感じたかはイチローさんの考え方なんで僕はどうも思わないですけど。うんこの絶対謝れないやつ。やっぱ言ってたよな、年取っていい加減丸くなったと思ったのに。ほんまに言ってて草生えた。やっぱ根っからのレスバトラーやわ。そもそもメジャーには行かないとか豪語してたような選手やし。こんなこと言ってたやつが10年越しに WBC 出るとかベジータみたいなツンデレキャラじゃねえか。一度も問題発言してないのって大谷くらいやろ。イチローは SNS やらないけど昔は問題発言しまくりやったし。イチローの方がスカしてそうやのに WBC みたいなん意外と好きよな。イチローってあらゆる発言、行動が右寄りやん。こういう国際大会は大好物やろ。ダルさん今回特に本戦はボール自体は悪くなかったやろ。問題はシーズンでのシュワバーとの個人的な相性の悪さ。打ち取ったけどアレナドとの対戦成績もグロやし。クリさんマジで何考えてたんや。多分ダルは言ったらダメなことついつい発言しちゃうだけなんやと思う。だから根は普通にいいやつ。